入れてください。それでは出発進行。マスコンを D4 まで倒しましょう。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じめ点。マスコンのボタンを押しながら手前に第倒して一発射しま兵しょう。則進行大阪城公園停発。健康状態のままですよ。止まります。名ボタンを押して第一場内明るくしましょう。原則 The next station is 京橋 Station number 008. The doors on the left side will open. エアセクションです。エアセクション速度よし、星3つ。65。よーし。第二場速内度よし、原則星1つ。京橋に着きままもなく停車案内が表示されます。グッドになるようマスコンを調整しまし第ょう。三場内注意。次は停車。ブレーキが強すぎますよ。ブレーキが強すぎますよ。停止位置5メートル以内を目指して停止しましょう。京橋停車出発注意。次は頑張りましょうね。とっても素敵でした。模範になれるようこれからも頑張ってください。プレイ用 IC カードを使用するとプレイ情報が保存できますよ。ぜひプレイ用 IC カードを使ってみましょう。イエイイエイ。路線を選んでください。
D4 まで倒しましょう。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じめ点。出発進行京橋停発。今日も JR 西日本ブレーキが強すぎますよ。ありがとうございます。この電車は環状線内回り大阪西九条弁天町方面行きです。次は桜第二宮閉塞進行。お出口は左側です。お客様にお願いいたします。優先座席ではお年寄りや体に不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。速度よし、星3つ。よーし。第一閉塞星1つ。進行徐行80。速度よし、星3つ。75。よーし。制限速度をオーバーしています。マスコンを戻しましょう。まもなく停車案内が表示されます。グッドになるようマスコンを調整しましょう。ゼロ閉塞注意。その調子です。その調子です。足元にお気をつけください。その調子です。停止位置5メートル以内を目指して停止しましょう。ここには停車できませんよ。停車位置から5メートル以内に停車しましょう。ブレーキが強すぎますよ。桜宮停車第二閉塞注意。次は頑張りましょうね。